はい、どうもみなさん、ハイチャンネルハイです。今回なんですけども、僕のマーシャル使っていきたいと思います。まあ、この時のコンセプトとしては、まあ、このマーシャルクエン能力ですね。バトルゾーンに来た時、自分の手札を3枚までシールドゾーンに加えて、その後同じ数のシールドを自分の手札に戻しても良いと。で、そのシールドトリガーを使ってもいいということで、まあ、シールドトリガー、かなりの枚数で採用させていただいてますということで、まあ、アクアサーファー、ハルク、アドニスを埋めて、まあ、バンスしながら、山札のトップを見ながら、ワンドローしながらということで、かなり盤面広げながらいろんなことができると。で、バトルランプ、エレガントランプでアスターリーフということで、まあ、ハンドの管理もね、ハンドも枯渇せず、ビートしながら、トリガー使ってね、まあ、サーファーで相手バンスして、まあ、マーシャルクイーンで、まあ、盤面3体に並べてあげるということで、かなり強いデッキとなってますね、これ。で、まあ、ホーリースパークを埋めてあげたり、まあ、その場で埋めて使って、まあ、相手のね、対天文だったりとか、まあ、ブロッカー並んでるデッキに、まあ、打ってあげて、ブロッカー無力化して、まあ、顔を詰めてあげるっていう動きもできるんで、かなりね、どのデッキにも、柔軟にね、対応できるデッキかなと思います。まあ、ちょっとね、コストが高いですね、作る。リーフ4枚、マーシャルクイーン4枚、サーファー4、ホーリースパーク4。これがね、基本のテンプレ構築なんですけど、ちょっと無課金とか美課金の人にはね、かなりね、マーシャルクイーン4枚とかね、リーフ4枚作るのかなりきついと思うんで、まあ、今回マーシャルクイーン3にして、まあ、アクアサーファー3にして、スパイラルスライダーちょっと採用してみたら、まあいいんじゃないかなっていうことで、まあ、スパイラルスライダーかなりね、速攻デッキとか、まあ、ゴンタビートに11連勝を止められた男なんですけど、まあ、嫌がらせはね、できますし、彼もね、シールドトリガー持ってるんで、スパイラルスライダー。もうスパイラルゲートのね、介護官とは言わせないぞということで、まあ、このデッキかなり、まあ、枚数減らしても全然立ち回れたんで、まあ、枚数厳しい人は、まあ、マーシャルクイーン3とか、まあ、サーファー3とかでやってみても、まあ、それでも十分高いですけど、まあ、リーフはちょっと4必須かなって感じでしたね。なんで、まあ、こんな枚数調整でもね、結構勝てたんで、まあ、最大連勝確か4だったかな。まあ、4で、ま、連勝数は、まあ、あんまりね、おーんって感じなんですけど、まあ、結構コンスタントに連勝できる感じになって、まあ、1試合1試合結構短いので、かなりね、ランクモルには結構いいデッキなんじゃないかなと思います。まあ、早速、めっちゃ簡単。早速ね、ランクマッチの方にね、潜っていきたいと思いますんで、まあ、ぜひとも、まあ、チャンネル登録やったりね、グッドボタン押していただけたら嬉しいです。ということで、早速、試合の方、行きましょう。行くぞ。はい、ということで、体勢よろしくお願いします。大相手、切り札勝負ということで、バチコレやっていきましょう。彼には、シャイニングドローというね、めちゃくちゃ素晴らしい能力持ってるんで、まあ、それに警戒して、まあ、ね、ホーリースパック埋めて、まあ、アストラリーフね、ここダブっちゃいましたけど、基本的にアストラルリーフはね、もう全然ダブってもらってね、構わないんで、これめちゃくちゃ強いんだよね。で、まあ、めちゃくちゃ被りましたね。まあ、次、トップでサイバーウイルス引いてこれれば、まあ、進化からの3ドローが見えるんで、まだ全然参りますね。相手なんだろうね、これ、天文、ボルバルっぽいけどね、ボルバル。で、まあ、ここアストラリーフ進化で3ドローしていきましょう。この3ドローでね、割とトリガー引き込めていきたい。まあ、ここ3ドローで、まあ、バトルランプ、エレガントランプと。で、まあ、次またね、アストラリーフ進化できるので、いやー、この動きがすごく強いですね。これ、マーシャルのバリューも上げてくれるんでね、このアストラリーフの3ドローで結構トリガーを引き込めれば、まあ、この時点でスパイラルスライダーとロイヤルアドニスが、もうトリガーで埋めることができるんでね、ホーリースパークも引いてくると。あとはマーシャル引くだけですね。あんで、ボルバルも埋められた。天文ボルバルか、これ。で、ロイヤルアドニスを置いて、まあ、山札、これトップ見えて、まあ、あんまりね、必要じゃないカードであれば、まあ、山札、下に戻して、まあ、ここ、まあ、ブロッカー戻して、まあ、顔詰めていきましょう。これ結構ビートダウンしてもいいんで、まあ、ここで天文引いたら結構、あ、ペガサス。ペガサス、ボルバル。で、ワルポニカが出てきましたね。いや、ペガサスはね、すごく自分思い出のあるカードですよ。リアルで、まあ、小学生ぐらいだったかな、ペガサス。出た頃。でもね、自分がね、小学校、低学年の時かな、ペガサス出たのは。でね、小学校6年生のね、メガネかけた先輩がね、ペガサス持ってたんですよね。それで、僕はまだブレイズクロービートを使った時代ですよ。輪ゴムでデッキ止めてた時代ね。まあ、その時、俺に勝ったらペガサスやるよってね、言ってた、このメガネの先輩にね、低学年の俺が、ちょっとブレイズクロービートで勝ってしまったんですよね。まあ、その時のあの気まずい空間といったら、あれはしなかったですね。
まあ、全然、まあ、絶対もらえなかったですけどね、そのままチャリで逃走されたっていうのがね、すごい記憶に残ってます。未だに残ってる。で、ここね、強すぎた。トップでマーシャル引いて、まあ、ホーリー埋めて、ホーリー2枚埋め。もう贅沢、ブルジョワスパークでしたね。で、アドニスで山札操作して、なんと引き当てたのはアクアハルクルワンドロー。この盤面力、そして、なんと、お供えスパークすらあるぞと。強すぎますね、これ。で、デーモンハンド。で、まあ、マーシャル持ってかれますが、まあ、ここ、顔、詰め詰めの詰め。いや、これ強いね、マジで。あと、物量で押していけるんで、サーファーで1枚ブロッカーバウンスして、出た。聖獣王ペガサス。いや、このペガサス、本当に小学校の頃持ってた人が正義でしたからね。ペガサス、デスフェニ、エタフェニ。そして、なんといっても、ドンピシャなのはね、自分、アポルヌス・ドラゲリオンなんですよね。あれ持ってた人、本当にね、英雄でしたからね、小学校で。キング・アルカディアスとか、そういう時代でしたね。で、またここでマーシャル・クイーンを引いて、打点増やしながら、ここサーファーでブロッカーバウンスして、まあ勝ちですね。まあ相手、ヘブンズ・ゲートとか、まあ、ホーリー・スパークが詰まれたら、ちょっときついですけど。まあ自分のトップにもね、トップじゃないや、自分のシールドにもね、まあホーリー・スパーク埋めてあるんで、まあほぼ盤石かなと、これは。はい、ということで対戦、ありがとうございました。やつ。はい、ということでね、またまた対戦の方よろしくお願いします。まあ、トップでマーシャル・クイーン、リーフンを引いて、ハンドかなりいいっすね、これ。でも次ちょっと置きたか、スパイラルサイダーいいっすね。で、まあ、エレガントランプ置いて、次マーシャル・クイーン進化で3ド、マーシャル・クイーンじゃない、アサリフ進化で3ドロー見ながら、まあ、トリガーね、引き込めたら強いかなと、これ。で、エレガントランプ置いて、で、まあ、アサリフ進化、3ドロー。これがめっちゃ強い、本当に。で、スリードローして、まあ、持ってくるのは何でしょうと、ホーリースパーク2枚。これ強すぎる。強スムスですね。これ本当に贅沢にスパーク使えるんで。で、メギラ。サンコス4000、まあ、ブラッディアリングの完全介護官と名高い男。で、コスモポリタン、バトルランプと。まあ、このメギラ強いですね。これでちょっと1枚ブレイクできないんで、まあ、相手2コスト2000で1回シュート割ってるんで、でバディドラゴンと一生ついていくぜ、ボルシャックドラゴンさんということで、で、まあ、ここホーリースパーク1枚置いて、まあ、マーシャルクイーン進化で、まあ、ホーリースパーク埋めて、まあ、アドニス埋めて、まあ、ここね、多分ホーリースパーク打って、で多分相手デスフェニなんだよね、この感じ。デスフェニックスの場合、進化元を一生尽くしてれば、彼は一生不死鳥になることができないんですよ、バディドラゴンよ。残念だったな。で、まあ、スパイラルスライダーいらなかったんで、ヤーフダの下に戻して、まあ、ここ盤面、取っていきましょう。で、バトルランプで1枚ブレイクと。で、まあ、デスフェニトリガー弱いんで、全然ね、顔詰めていけると。で、ゼフォル、これマジで強い。ザーク、ゼフォル。彼マジで強い。で、トップリーフ強すぎる。で、まあ、リーフ進化の3ドローで、ここで来てしまうんですね。マーシャル・クイーン。わらわの歌を聴けと。で、まあ、こう、ホーリースパーク埋めて、まあ、またね、ホーリースパーク発動していきましょうと。ここかなり盤石ですね。まあ、ここ盤面しょってからでもね、まあ、全然良かったんですけど、こう顔詰めて、ホーリースパークを連発して対戦。ありがとうございました。マジ強い。対戦よろしくお願いします。ということでやっていきましょう。ホーリースパーク、ホーリースパーク、スパイラルスライダー、スパイラルスライダー、バトルランプ。圧倒的今世紀最大の事故をかましながらも、ここね、しっかり勝っていきましょう。コスモポリタン。で、まあ、ここ、トップリーフにかけてバトルランプ出していきましょう。彼有能なんで、将来有望才能人なんで。さあ、コスモポリタン。まあ、ここ、ま、ホーリースパーク1枚埋めて、まあ、コスモポリタンで、まあ、ここもバチコイ投げていきましょう。バーンと。相手のプレイマットはフワユーですね。フワユーはギタ・ゴンタ。もうね、主はね、ブライユーキ・ゴンタビートになんと10連勝目、11連勝目を止められたね。苦い、ほろ苦い経験があるんで、ちょっとここはね、ゼガヒでも勝っていきたい。クイーン・メイデン。なんだって。
そんなデッキ聞いたことがないぞ。で、ブライ勇気、ゴンティを、まだハンドに加えて、まあ、ブロックしていきましょう、ここは。ちょっとドロー見たかったんで。で、まあ、ホーリースペーク、なんと、めちゃくちゃ来ても埋めることがほぼ不可避。放爆不可避。で、ここ、なんと、マーシャルクイーン。ここ、アクアサーファーかなり、使えていきますが、なんと、アクアサーファーで返されていく。ここ多分、おっと、アクアハルカスを戻してくる。てっきりコスモポリテンかと思ったぜ、と。出ました。いやーん。グロースパイラルだとは。で、ここのダブルブレイカーで世界変わりました。アクバのサーファー。アバよ、ゴンタ。お前の面は二度と見たくねえぞと。んで、ここホーリースパーク引いてんのめちゃくちゃ強くないですかと。マーシャルクイーンでここ進化していってしまう。マーシャルクイーン。進化。で、まあ、サーファー埋めて、ホーリースパーク埋めて、まあ、ここ、サーファーだけ発動しましょう。まあ、一応、メインで戻して、2枚割ると。これもう盤石。まあ、リーフも引いてるんで、ティアラハート。もう、君のハートはもう、問題ないぜと。熱々のハート。で、あと、盤石です。これ、ホーリースパークもあるんで、で、ブラユーキ、ゴンザイモン。で、メイデン。まあこれ相手からしたら完全リーサルですけども、やはり我がホーリースパークを埋めたことがほぼそうしていますよと。危なかったぜ。行くぜ、ホーリースパーク発動。加工様になった気分だ。はい、ところで対戦ありがとうございました。これが強いんだよね。はい、ってことでね、僕のマーシャルいかがだったでしょうかということでね、まあ、マーシャルクイーンの、まあ、枚数なんですけど、まあ、ここ4枚でもいいかなと思いますけど、3枚でもね、全然戦えるので、まあ、高いんでね、上プレイ、意外とね、高いので、まあ、3枚でも全然やれましたね。サーファーも4枚の方がね、ほんといいんでしょうけど、まあ、3枚に抑えて、まあ、そこはね、スパイラルスライダーで代用してるって感じですかね。サーファー4、マーシャルクイーン4が、まあ、テンプレ構築かなと思うんですけど、デュエプレやっぱ作るの大変なんでね、無課金にはちょっときついですよね。リーフ4、クイーン4、サーファー4、スパーク4はね、かなりきついと思うんで、まあ、枚数減らして、ちょっと代用カードでもね、全然強いので、結構、まあ、最大練習は確か4かな。ちょっと練習数は、まあ、そこまで、まあ、振るわなかったですけど、まあ、結構コンスタントに練習できるっていう感じのデッキになってますんで、かなりね、しかも早いですしね、ポンポポンとランクとか、試合時間も一試合一試合短いんで、結構ランク潜ってランク上げるにはね、かなり適したデッキなんじゃないかなと思います。いや、このデッキね、かなりホーリースパーク脳汁ぶっぱなんで、かなりおすすめのデッキとなってますんでね、まあ、ぜひとも、まあ、エーテルというか、まあ、デュエルポイントに、まあ、余裕がある人はね、作ってみてもいいんじゃないでしょうかということで、またね、次回の動画でお会いしたいと思います。チャンネル登録、グッドボタンなんかもね、ぜひぜひ押してってくださいということで、また次の動画でお会いしましょう。Let's go.